時の仮面をかぶったアミバは地獄に落ちた。同時に本物の時の行方も再び闇に沈んでしまった。その後、手がかりを求めるケンシロウとレイの前にマミヤが現れる。マミヤはケンシロウを追って村を出た後、レイと同じく時を探し、彼の本当の居場所を掴んでいた。ケンシロウの苦しみを救い取りたい、その一心で尽くすマミヤだが、ケンシロウは彼女に心を開かなかった。彼の心には常に亡き恋人ユリアがいた。すれ違う思いを抱えた2人を見守りながら、レイは時が囚われている町カサンドラに進む。一度入ると抜け出せない難攻不落の監獄。果たしてここから時を救い出す手立てはあるのか。私はただ剣の苦しみを少しでも救い取りたい。その報われぬ愛のために。第4話、伝説を作る男たち。雑魚が千匹かかってこようと、俺は倒せん。時はカサンドラというところに捕らえられているわ。
浅い武器だ。あれを奪うぞ。Hey!
窓。奥へと進む道はない。いいことは言わねえ。諦めるんだな。ありがとうよ。でもな、どんな馬鹿力でも門はびくともしないさ。助けてくれ、外に出してくれ。ウイグルに逆らったやつ、みんな殺されちまうんだ。なぜこんなに。どうして俺を助けたんだ。生きていても辛いだけなのに。ここは至福の監獄と逃げ出すことはできない。門はスイッチで開くぜ。まあ普通のやつじゃスイッチのあるとこまで行けねえけどな。No!
くたばりやがれ。早く死にたいか。監視が見ていない今のうちに。なしやがれ、てめえもここまでだ。
濁さんぞ。生と言われとるんでな。なんと迫力尽山。やろう、ここでくたばりやがれよ。
ならぬ。あの二人を。だだい。愛を知らぬ者には決して分かるまい。